you. できてんねこれ。あ、できてるできてる。まだでした。まだですよねやっぱり。おーいいじゃん。ほら。この時やめておけば。食べれる食べれる。朝ごはんです。感謝です。片手だからね、撮影のせいで。こっちも足がこれから斜めに切ればよかったかな。大丈夫か。切れてる？はい。いいんじゃない？どうぞ。朝ドッグランはたまらないわーって。どういったの？今日は曇り。このロンパース着てると赤ちゃんみたい。縦一て縦一て。過保護だな。すごい景色だね。ワークマンで買った安い長靴で歩いてます。本当だ。種類違うのかな。何が結構なんか匂いがマイナスイオン。匂いがマイナスイオン。なるほどね。バカにしてるじゃん。
うんすごいね。お水大好きだから突っ込んできそう。冷たいでしょ、もうびちゃびちゃになっちゃう。もうまたお着替えしないと。楽しんでる。暑かったんだね。じゃあ嬉しい？あ、嬉しいね。よかった。もうお祈りしたの。あれ自然になったのかな。ね。もう見てる？もうすごいね。ベロ出ちゃう？すごい。もう素晴らしい。怖い？怖いんですか？なんかついてる。こんな見せる。こうやってお風呂入ろうね。もう1万円ぐらいですよ。あったかさに感動。お家帰りたい？早くお家帰りたい？もういいな。キャンプ好き？わかんない。わかんないか。何にもわかんないね。
す